は頭使ってます。はい。何それ、鍋。いいな。煙い。うわー、そう、やっぱさ、そっか、それいいね。うん、広いと。そうね、これぐらいあった方がいいかも。だよね、超狭い。もう直火の方がいいかも、逆に。そのこと、確かにね。でも結局さ、網も狭いからさ、網も狭いからさ、どうしようもないんだよね。もういい感じにさ、木で支えるしかない。そうこれ結構木で支えてる。そう。ああ、本当だ。別に網なくてもそのまま乗って。ああ。そうしよっか。なんかあったかい。確かに。石とかでさ、囲ってやればいいんじゃない？
アボカド半分使っていい？あ、でもちょっといいよ。使っていい？はい、ついていい？はい、もちろんもちろん。4つ全部やってる。ああ。結構すぐできるから腹だけ用意して。
うわ